はい、速稼塾の久保です。今日はですね、人生における無駄なこと4選ということでお届けしたいと思います。4つ無駄なことがありますので、これに時間を取られないようにした方がいいんじゃないかなと思ってるんですよね。1つ目はですね、悩んだりとか心配する時間ですね。これを持っていいことはあんまりないと思うんですよ。もちろん悩みとか心配事があるのは分かりますけども、例えばそれを抱えたまんま何かに集中することってすごく難しいと思うんですよ。で、これをやりながら心配事が気になるからパフォーマンスが落ちてしまったりとかしてね、それこそ時間の無駄。しかも悩んだり気にしたところでそれで問題が解決することはないんですよね。まあ、分かっちゃいるけどなかなか気になってできないんですよって方、一点集中して一つのことに没頭してみたらどうかなと思うんですよ。もうそのね、没頭の度合いが気になることが忘れられるぐらい没頭していいと思うんですよ。まあ、そういうふうにしていくことぐらいしかないんじゃないかなと思います。まあ、どちらにしましても悩んだり心配事を持つっていうのは大切なんですけども、ただそれに時間を奪われてしまうと何にも前に進みませんのでね、まあ、あのネガティブにならないように、集中できるほどに、その心配事が自分に気にならないぐらいその瞬間だけでも集中してやることに、特化してみたらどうかなと思いますよね。2つ目はですね、長期的な目標を組んでも無駄だよってことなんですよ。これはですね、例えば昨年の今頃2020年の日本がどうなってくるか、社会がどうなってくるのかって予想できなかったみたいに、やっぱりね、長期的に見ても3ヶ月とか半年ぐらいが分かるかどうかっていうのが、まあ本当のところだと思うんですよ。そうなると長期的な目標をあんまりねきっちり立てちゃうと修正や変更が効きにくくなっちゃうと、ともすれば目的のために無理やりやるってことになっちゃって現実を忘れてしまうことがあるんですよね。それこそやっぱりこう本末転倒になっちゃいますんで、やっぱり長期的な目標を立てない方がいいかなと思いますよね。もし立てるとしたら、例えばですね、税金のことについて知識を深めておくとか、ビジネスを身につけるとか、投資をマスターするとか、こういったものを長期的に、考えていくのはいいと思うんですけども、じゃあね、本当にね、私たちは理解や社会が必要だったのかなとか、将来ためになるからと思ってやっといたことが今使えてるかどうかっていうと、あんまり使えてないと思うんですよ。使わなければならないってことって税金と投資とビジネスだと思うんですよね。特に10代の頃にはそれを身につけた方がいいと思うんですよ。それこそ今私たちは社会に出てますけども、学校で教わったことで大事なことってもしかしたら大事じゃない時代に来ちゃったかもみたいに感じることがありますよね。で、次なんですけども、人に見られるってことはあんまり気になくていいです。みんな忙しいんで自分のことを見てくれてるってことはあんまりないんですよね。こうやって YouTube でね、いっぱい毎日のように喋っても、じゃあ何十万人の人が毎日来るかって言ったら来ないんですよね。で、アンチコメントがたくさん並ぶかっていうと、割合としては応援するコメントばかりなんで、特にね、人からどう見られてるかってことを気にすることは私はないんですよね。で、同じようにね、もうこの動画見てる方もそんなに気にしなくても大丈夫だというふうに私言わせていただきます。次、最後なんですけども、弱点を克服することに時間をあんまり使わない方がいいと思います。そもそも弱点ってなくなることはないんですよね。何らかの弱点は必ず残るんですよ。ということは、弱点を克服するってこと自体が、まあそうですね、大きな湖の水をですね、このぐらいのコップで救い出す努力だと思うんですよ。まあ、ですんでね、短所を気にするよりも長所をどんどん伸ばすことを考えた方が楽しいし、まあ、より貢献度が上がるんじゃないかなと思います。で、本日はね、こんなことに時間を使ったら無駄だよってことを4つにまとめてお話してみましたけども、皆さんどういうふうにお感じでしょうか。それでは、いってらっしゃい。